はい。お掃除劇場はこの3月、オフィスを横浜に移転しました。その横浜移転を記念して、エアコンクリーニング無料モニターを募集いたします。はい。壁掛けタイプのエアコンクリーニング1台無料でやらせていただきます。先着5名様ですね。はい。で、先日ですね、募集したところですね、ちょっとハードルが高かったのか、ご応募が少なかったので、改めて募集させていただきます。応募条件ちょっと緩めました。はい。横浜市内在住の方、それからエアコンクリーニングの様子を撮影させてくださる方、インスタでシェアしてくださる方ですね。はい。現場の際に道具を運んだりとかお手伝い、お願いできるととても助かります。はい。お申し込みはコメント欄から横浜無料モニターしたいと送ってください。コメント欄に記入していただければ大丈夫です。はい。お伺いする日程は4月後半から5月頃を想定。はい。お申し込みお待ちしてます。